相手ベンチ、ライデル登板で感情を失う。3点差の暴力。8回の暴力。カープと対戦しているドラゴンズは、3点リードの8回でライデルを登板させた。中日がリードしている場面でのライマルは、完全に相手チームへの暴力であり、カープの8回の攻撃は強制的に終了した。8回から相手の反撃を終わらせるライデル。勝つのが抑えに回るのか？9回に万全の状態で入るための調整やろな。ビジターで負けたら9回がないからね。8回の裏にライデルの攻撃は最強よ。カープのベンチが完全にいってるの面白い、かわいそうや。立浪監督の素晴らしい戦術なんやろな。8回も経験させてるのかな。9回だけで使うのもあれだからね。相手チームの絶望感はやばいだろうね。本当に帰ってきてくれて嬉しいし、味方でよかった。また俺の冷麺食べたいな。8回の攻撃はありません。記事を見て思ったことはコメント欄へ、高評価もぜひよろしくお願いします。